っていいのかな。ちょっとこれは何だろう、この塊は。うんち？うんちなんだけど、いやこれでちょっとこう溶かしながらやっていけば。終わりました。終わった。なんかいまいち猫ちゃんの肛門って、肛門っていうのは男の子のなんか、その部分ってわかんないんだよね、私。わかんないね。なんか犬の方はわかりやすいんだけど、よし。よかったね、美味しく食べられてね。だいたい取れたかな。出てきた。よかったね、猫ちゃん。食べられたね。よかったよかった。お腹満足。満足。これでさ、どういう感じに撮れてる？こういう絵で。かなちゃんの顔が映った。あ、顔か。顔でやっぱ下の方が。ないね。この辺は。こんなものかな。ちょっとさ、あれあるかな、ブラシ。そこにある、